さあということで始まりました金曜3時のマイジェネ、キャスターの佐藤です。よろしくお願いします。この番組は毎週金曜午後3時からお送りしているトークバラエティ番組です。毎週夢や希望や目標を持って活動している若者の方をゲストにお呼びして現在の活動や将来についてお話を伺っております。ということで今日はいつもよりカメラが近いんですけど、今日は矢野さんが不在ということで、大学の授業で発掘をしに行っているらしいです。ということで今日は一人でお送りしております。先週のゲストは筑波でアップサイクルの活動、洋服のアップサイクルを行っている大本優斗さんでした。個人的にはですね、野菜で服を染めるっていうのがちょっと面白いなと思ったんで、今後もちょっと期待して楽しみにしてます。個人的な話なんですけど、今日本当に収録日の今日お昼ぐらいにジム行ったら、僕がすごいこの人のトレーニング好きだなと思ってる男性の方がいるんですけど、今日その方と初めておしゃべりして、で LINE も交換して今度一緒にトレーニングしようっていう風になったんですよ。やっぱり筋トレって人と人つなぎますよっていうことで、ぜひ視聴者の皆さんも筋トレ一緒にやりましょう。はい、すいません。ということで早速今週のゲストさんお呼びしたいなと思います。今週のゲストさんは匿名ノートプランナーの大久保伊織さんです。どうぞ。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあ軽く自己紹介の方からお願いいたします。はい、T アクト承認企画匿名ノートプランナーの大久保伊織です。お願いします。はい、よろしくお願いします。緊張してますか？そうですねちょっと佐藤さんがお話しされてから緊張始まりました。ああ、もうさっきは全然そんなことなかったんですけどね。実はもう緊張めちゃくちゃしてたんですけど我慢してましたあ、じゃあぜひ頑張ってください。はい、頑張ります。筑波大生ということで。そうですね。学類は比較文化学類です。ああ、なるほど。僕人文なんで隣。あ、お隣ですね。2年生ですもんね。そうですね、僕も2年生なんで。同じです、一緒ですねちなみにその学類ではどういう勉強されてるんですか？あ、学類だといろんな領域があるんですけど、大まかに言うと現代社会と文学の関係について勉強するって感じですね。ジェンダーと文学作品だったり、はい、あとは人種差別と文学作品だったり、そういった感じですね。おお、なるほどなんか興味があったんですか、やっぱりそういう分野に。あ、そうですね、本が好きっていうのもあるんですけど、どっちかっていうと本が書かれたその文化背景、はい、こういうことが書かれてて、その裏にはこういうことがあったからこういう作品になったんだよとかいうのを勉強するのがすごい好きなんですよね。おー、僕も大学で日本文学講読とかね。そうなんですか。ちょっと面白いなって思いながら授業受けてるんで、ちょっと興味ありますね。あら、じゃあぜひ後でお話聞かせてください。はい、ぜひ一緒に受けましょう授業ありがとうございます。匿名ノートプランナーということなんですけど、はい、全然こう想像がつかないというか。あ、そうですね、なんだろうっていうところなんですけど、はいはい、説明してもらってもいいですか？そうですね、匿名ノートっていうのはこちらのノートがあるんですけど、こちらのノートに記述、そうですね、筑波大学の各地にこのノートを置きまして、で来た大学生や大学外の方にこちらのノートに記入してもらって、ここを交流の場にしてもらうっていうのとともに、ここの記入がどんな文化が生まれるのか、そうですね、悩み事があったり、普通のなんていうんですか、ここのパンが美味しいとか書いてあったりして、それがつながっていくことで一つの文化がこのノートの中に生まれるんじゃないかなと思ったので、こちらのノートの企画を申請しました。おお、なるほど。その企画を申請したっていうのは、はい、その大学のなんだろう、公的な機関というか。あ、そうですね、なんか T アクトっていうのがありまして、こちらの筑波アクションプロジェクトっていう企画があるんですけど、こちらでその学生のやりたいを応援してくれる企画というか組織となっておりまして、こちらの方にまず申請を出しまして、企画の方をプランナーなんていうんですかね、そこの職員の方とお話しさせていただいて、助言をいただきながら企画を修正して、大学の先生方に企画について審査をしていただいて、そこで承認を得て、こちらの企画実施できますということになります、ね。おお、今ものすごい長い。はい、長いですけど、その分良くなるんですよね。うんうんうん、職員の方もめちゃくちゃ親切に助言してくださいますし、先生方も私が気づかないリスク面だったりとか、普
通にこういう企画、こういう広がり方もあるんじゃないかとか助言してくださるので、うんうん、そうですね、自分が思った以上に何倍も面白い企画になります。その匿名ノートをやろうって思ったきっかけというか、はいはい、そのスタートは何かあったんですか？スタートはそうですね、最初は一番最初にコインランドリーに、つくばってコインランドリーが結構あるんですけど、はい、そこに行った時に交流ノートっていうのを見て、はい、コインランドに置いてある交流ノートっていろんなことが本当に書いてあって、うんうんうん、なんか相談事とか書いてあって、あ、これってちょっと面白いなと思って、そこはまあ面白いと思っただけなんですけど、その後宿舎っていうか自分の寮に帰りまして、はいはいはい、友達にお話ししたんですよね、はい、ここのノートが面白くてみたいな話をしたら、うんうんうん、だからここの寮に一回ノート置いてみないかって話になったんですよ。あー、確かに、はい、そうですね、人の集まる場所というか人が流れる場所ではあるので書いてくれそうな感じは。そうなんですよね。なんですけど、やっぱりそのノートを置くとしたら、やっぱその無許可で置くと、その、ね、あ、そうですね、はい、回収されちゃったりとか、うんうんうん、あとはまあ盗難のリスクがあったりとか、うんうん、結局そのノート書いてどうするのとか、そういう問題もあるので、一旦まあなんていうんですかね、友達の間の話として置いとこうってなったんですよ、はい、でそのまま月日は流れまして、2年の初め頃ですかね、はい、教職っていうか教師の資格を取る授業があるんですけど、はい、それって自分で申請して登録して授業を受けるんですけど、はい、まあ、それをちょっとそう、ね、自分の専攻と合わないなっていうのがあって、あ、はい、でその教職の課程をやめようと思ったんですけど、はいはい、それにあたっては先生に連絡を取らないといけないんですよ。あのサインもらうみたいな。あ、そうです、そうです、サインいただくんですけど、それを先生にもらうにあたって先生が筑波の方におられないので郵送で送ることになったんですよ、はい、その時に自分の近況報告をしたためまして、お、なんかそのそうですね、読書の習慣があって、はい、最近は本を読んでますみたいなことを書いたんですよ。そしたら先生の方からその教職課程の紙と、そうですね、こちらの本がを送っていただきまして、こちらですね、それはこちら、パスカル・キニャールのさまよえる影たち最後の王国という本なんですけど、初めて聞きました。あ、初めて聞きました。私も送られてきて初めて聞きました。でこちらのパスカル・キニャールっていう作家が書いた本なんですけど、はい、この本が普通の小説ではなくて、はい、普通、見た目は普通の小説っぽいんですけど、そうですね、長さ的にもそうです、中身もちょっと小説っぽいんですけど、そうですね、実は違いまして、なんだろう、小説だったりとか、はい、歴史的記述、あとはちょっと童話みたいな話、あとは教訓、はい、あとは詩的な文章、おお、はい、それがパッチワークみたいに続いていくんですよね、はいはいはい、でそれが一つの小説になっている作品なんです。おお、あ、それで全体で一つなんですね、結局。あ、そうなんです。あー、なんかさっきちらっと読ませてもらいましたけど、はい、その脈絡がないっていうか、あ、こう、そうです、細かい章になってるじゃないですか、全然つながらないなって見ながら思ってたんですけど、つながっちゃうんですか？なんですかね、つながるというか、つながるっていうのもあるんですけど、はい、どっちかっていうと自分でつながりを見つけていく感じになるんですよね。あ、なるほど。なんかわけわかんないけど作品を読みたいっていう心があって、はいはい、そしたらこの前後の章は、章に題名がついてるんですけど、はい、この章と内容は実は関係があるんじゃないかとか、うん、前後の章もこことここはつながってるのかなとか、なんか探しながら読む楽しさ、うんうん、だからなんか新しい、そうですね、小説の境地を開く作品なのかなと思ってて、おでここの何ですか、断片的で連続的な記述っていうんですかね、はい、それを読んだ時にさっきのコインランドリーの交流ノートのことを思い出したんですよ、はい、でさらにその後の交流ノートを置こうって話を思い出して、うん、なんかこれってつながるんじゃないかなとは思ってたんですよ。でもなんかその実際それがどうつながるのかは全然わからなくて、はい、である時友人が T アクトの企画を申請したっていうお話を聞いて、あ、じゃあ私のこの考えも企画にしたら
うまいこといくんじゃないかなと思ったんですよ。なるほど。それで企画書を書きまして、はい、申請に至りました。わあ、すごいですね。申請に至るまででちゃんとエピソードが。そうですね。なんか一つのエピソードになりましたね。そうですね。すごい周りの友人だけじゃなくて、その先生までも影響してて。あ、そうなんですよね。先生からのそのこの本いただかなかったらもしかしたらなかったかもって感じなんですよね。その本ってちなみに全部読まれたんですか？あ、この本は全部読んだんですけど、はい、実はこれシリーズになっておりましてそうですね、一度調べたことあったんですけど10巻はもう優に超える作品になっておりまして、はい、その中の一冊。そうなんですよね、その中の第一作です。おお、あの到底読み切れる気がしないんですけど。そうなんですよでも面白いんでぜひ。ちょっとハードル非常に高い本なんですけど。高いですね。でも何ですか、この本の魅力って、はい、断片的で連続的な記述って言ったじゃないですか、はい、その章のなんて文章の隣の文章はわけわかんないんですけど、うんうん、じゃあ読み飛ばせるんですよねこれって。はいはいはい、はい、好きなとこだけ読んでいけるんですよ。そうですね。なんで普通の読書よりも楽しめるかもしれないし、なんていうんですか、ミステリーだったらだいたいミステリーじゃないですか内容って、はい、これいろいろあるんで、あ、ここは面白いなとか。なるほど。ここ刺さったらこの先にこのカテゴリーの本読んでいこうとか、うんうんうん、広がりがあるんで、もしかしたら面白いかも。むしろいいかもしれないです。あ、そうですそうです。なんかいろんなジャンルがあって。なるほど。ちょっとシリーズっていうのに一番びっくりしてますけど、これ実はシリーズなんですよねなるほど、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。そんなきっかけがあって、はい、Tアクトの申請をしましたっていうところから、はい、最近認可をされたんですね。そうですね。その認可に至るまでもまた一つ大変だったんじゃないですか？大変でしたね。やっぱりその最初の企画だと自分の想定が甘いというか、はい、例えばそのノートにどんなことが書かれるのかとか、例えばその荒らされるじゃないですけど、はい、誰かを攻撃するようなことが書かれたときどうするのかとか。ああ、なるほど。そうですそうです。その書かれたときに後から対処するのもあるんですけど、はい、元からそれが書かれないようにする対処があったりとか、うんうんうん、そういうリスク面ってその先生方に指摘されるまであんまり自分の方で考えたことがなかったので、うんうんうん、そういった意味でそのこういうこの企画って学内者の多くを巻き込むというか、まあ、参加していただけるなら巻き込む形になるんですけど、 そうですね、そうなるとリスク管理ってすごい大切なんですよね。なるほど。しかもそれを今こうやってノートの形でやってるじゃないですか、はい、その例えば、まあ、ネット上じゃないですけど、はい、そういう環境だったら自分が、まあ、自宅にいてもその監視できるような状況じゃないですか、はい、だからそのリスク面に関しても多少は軽減されるのかなと思うんですけど、置いとくんですもんね、いろんなところに。そうなんですよね。このなんでこのノートかっていう話なんですけど、このノートって別に今あれなんですよね、ツイッターとかあるじゃないですか、はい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 、ツイッター、インスタグラム、フェイスブックとかあるんで、はい、ありますね。なんなら世界中の人と一瞬でつながれる、はい、なんならどこにいてもどこの誰でも、うんうんうん、性別、人種関係なくつながれるんですけど、はい、でもコインランドリーの交流ノートってあるじゃないですか、はい、あれなんでだろうって思うんですよね。おー、なんかその私が考えるツイッターだったりとか、はい、との交流ノートとの違いってやっぱ書いてあることなんですよね、うん、字で、はい、となるとその絶対向こう側に書いた人がいるんですよね、その文字の向こう側には。はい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 。なんかその今 AI がどうとか言ってるじゃない、 AI で映画を書いたりとか小説書いたりってあるんですけど、はい、ありますね。なんかそのそういう話の時って絶対その人が書いた絵の絵もいいみたいな、うん、人間が小説を書いたからいいみたいな話あるんですけど、はい、それってなんでだろうと思った時にやっぱりその向こう側に人がいるっていうか、うんうん、人とのつながりを感じられるんじゃないのかな思ってて、でこれはあくまで僕の仮説なんですけど、はい、このノート、アナログのノートを置いてみようかなと思いました。なるほど。
なるほどなるほど。僕がさっきそのネットでやればいいじゃんみたいな感じで言っちゃったんですけど、はい、そんな軽くないですね。そうですね、実はネット版も。ネット版もあるんですか？はい、デジタル版もあります。匿名ノートデジタル版ですか？はい、こっちはアナログなんですけど、はい、やっぱり今の話をしたんですけど、はいはい、デジタルとの比較もないといけないなと。一応比較文化学類なのでその辺も比較をしたいと思うんですけど、はい、でデジタル版も実はこのノートの表紙裏に QR コードがありまして、はい、でこちらの方を読み取っていただくと Google フォームが出てくるんですよね、はいはいはい、そこの方でノートの記述を募集しております。おー、はい、あとは公式 SNS アカウント、はい、Twitter のアカウントがあるんですけど、そちらの方でも募集を始めようかなと思ってます。おー、なるほど。そのじゃあ Google フォームでこうなんかバババババって打ったやつは、はい、どっかで一覧で確認できる形なんですか？あ、そうですね、私の方で集まった記述の方はまとめまして公開するっていうのもあるんですけど、はいはい、それだとこのノートとちょっと違うんですよね。ノートだと書いてくれた人と書いてくれた同士の交流あるじゃないですか、はいはい、私もですみたいなの、はいはいはい、でも Google フォームだと私に送られてくるだけなんですよ、はい、あ、それって一方通行というか、はい、双方向じゃないんですけど、じゃあどうしようって考えた時に Twitter で例えばそうですね、とりあえず12月にノートが設置できたら、はい、12月のテーマを SNS の方は決めるんですけど、うんうん、あなたの好きについて教えてっていうのを決めるんですよ、はい、でそれでハッシュタグだったりとかハッシュタグ匿名ノートだったりとか、はい、そちらの自分のツイートの返信欄にその自分の好きについて書き込んでいただいたら、はい、そこにまた他の方が返信する形で私もだったりとかいいねだったりしていくことで交流広がっていくんじゃないかなと思ってます。なるほど、はい、あー、なんか最近ツイッターにあるようななんていうんですかね、こういうエピソード教えてみたいなやつを集めたのをポンって出していくスタイルに似てますね。そうですそうです。なるほど、そうですよね。それだったらなんかちょっと思ったんですけど、公式のツイッターアカウントあるじゃないですか、はい、で集めてもらったやつを、まあ、1個ずつじゃないですけど、はい、こうハッシュタグとかつけながらポンポンポンって投稿してって、はいはいはい、そこにリプがつけば、はいはい、確かに交流だよな。あー、それもいいですね。ありがとうございます。あー、一つめちゃくちゃいいアイデアですね。一つアイデアを思いついてしまいました。やっぱり大学生の交流、筑波大生の交流をの場としたいっていうのが一番大きなところにあるので、うんうん、はい、いいアイデアありがとうございます。ありがとうございます。でも今思ったんですけど、はい、そのポンって投稿、はい、なんですかね、Google フォームでポンって投稿してくれた人のアカウントを、まあ、可能であればですよ、公開できるのであれば貼っちゃったら、まあ、匿名ノートじゃないかもしれないですけど、はい、そしたらそれもそれで逆にその人が来たリプに対して返せたら面白いなって思います。あ、それもあるんですよね。なんていうかその匿名ノートなんですけど、はい、そのツイッターのアカウントって筑波大生は特にですけど、プロフィールになんかその自分の学類を書いてたりとか、はいはいはい、まあ、実質実名でつながってるところもあると思うんですよ、はい、Google フォームでそのこちらのノートなんですけど、はい、アナログの方は書かれた内容を公開しないんですよ。あ、それはそのさっき言った筆跡がバレてしまう、はい、筆跡から本人が特定されてしまう可能性があるので、はい、公開しないんですけど、はい、デジタルの方は Google フォームだと匿名性守られるっていうのがあるんで、うんうんうん、投稿してもらうんですけど、なんならその今おっしゃったみたいに、はい、自分の意見としてなんていうんですか、この匿名ノートに書きたいって方もいらっしゃると思うので、はいはいはい、その時は自分のツイッターのアカウントで、うんうん、その自分でハッシュタグつけて投稿してもらう形もいいのかなって。なるほど、思ったりしてます。おお、ちょっとめちゃくちゃ今面白いなと思って。あ、ありがとうございます。参加したいなって思っちゃいますね。だから個人的に面白いなって思ったのはデジタル版でも、はい、一旦アナログ版を通さないといけないんだなっていう。あ、そう、ね、QR コードを読み取ってできたりっていうパターンですね。あ、公式ツイッターの方でも募集しようかなと思ってるんで。あ、そしたらそうです。ツイッターからでもすぐポンってきたり。そうです、そうです。アナログ版も書いて、あ、デジタル版もあるの、じゃあデジタル版もやろうかなみたいな。そうなんですよね。
やっぱなんていうんですか、皆さんがツイッターやられてるわけでは全然ないと思うので、はい、なんで QR コードの方もご用意しました。おお、ちょっとぜひいろんなところに置いてほしいんですけど、はい、今置く候補とかって決まってたりするんですか？そうですね、一応その筑波大学にあるカフェだったりとか、はい、うんうん、食堂の方に置かせていただけないかっていうご相談を今させていただいてます。おお、それまた一つ一つ回ってっていう。あ、そうですね、一つ一つ店舗の方にご協力お願いしますっていうのを言ってます、ね、なるほど、企画説明して、はい、なるほどなるほど、うわー大変ですね。まあ、大変ですけど今ちょっと頑張ってきたんで、あともう少しって感じで、はい、うん、これからがスタートなんで頑張りたいと思います。いや、もうぜひ頑張ってほしいですね。ありがとうございます。え、今って一人でやられてるんですか？はい、あ、今一応そうですね、そのこの考案書類を訂正したりは一人でやってるんですけど、うん、これからその企画がなんていうんですかね、動き出したら人員というか、はい、一緒にやってくれる仲間が必要だと思うので、それをぜひ募集できたらなと思います。僕参加したいぐらいですけどね。あ、全然お願いしたいぐらいですなんかやっぱりその内容がデリケートだったりしたら、そのなんていうんですか、取り扱いが難しい部分もあると思うので、はい、その辺のそうですね、そのこちら運営側のガイドラインもできれば作っていきたいかなと思います。確かにそうですね。いや、そこはまた一つ大変かもしれないんですけど、ぜひちょっと頑張ってください。はい、頑張ります。じゃあそろそろいつものコーナーに行きたいんですけど、はい、いつもコーナー振るの矢野さんなんで、僕がちょっと振るの緊張してるんですけど、はい、行かせてもらいますね。はいそれでは、マイジェネクイズのコーナーに行きたいと思います。このコーナーでは、毎週ゲストの方にクイズを1問出題していただき、キャスターや視聴者の皆さんで答えていこうという企画になっております。ということでクイズを出題していただいてよろしいですか？はい、それではクイズの方出したいと思います。こちらのノートなんですけど、こちらですね、アイコンがこの三角形2つみたいなアイコンなんですけど、こちらは何を模したアイコンでしょうっていうクイズです。お？お？なるほど、はい、なるほどなるほど、何でしょう何でしょう、確かに特徴的ですよね、すごい。見ますか？どうぞ。非常に特徴的ですよね。そうですね。なんで、別に四角でもいいわけじゃないですか。そうですね。四角でもいいし、なんなら丸でもいいし。丸でもいいんですけど。しかも三角で2つ。あ、そうなんですよね。それが結構ミソですか？ミソですね。おー。なんなら、1日に1回見てるのかな、なんて思ったりします。なんでしょう。無難に言っちゃっていいですか？あ、全然お願いします。無難に言っちゃったら、はい、筑波さん。あ、正解です。ありがとうございます。やったー、ありがとうございます、ありがとうございます。これ実はこだわりがありまして、お、筑波さんって男体さんと女体さんで高さが違うんですよ、はい、で女体さんの方が高いんですよ、はい、で女体さんってそのこう見た時に右側なのかなだったりするんですけど、はいはいはい、ちょっとだけこっちの三角形の方が大きく作ってますえ、ものすごいこだわり方してます。そうですね、なんかそこだけこだわってますちょっとだけですよ、本当にちょっとだけ。なんか実際も6メートルかそのぐらいしか山の方も違わない。あ、もっとかな。縮尺にしたらもう本当にビビたるもの。そうですね、この大きさと本当にミリ単位だと思う。デザインするときにちょっと三角形2個作ってサイズいじったの。あ、そうです。あ、ちょっとこっちだけ大きくしようと思っていじりました。そういうこだわりが強いんですか？そうですね、あんまりその絵が上手ではないのでここだけこだわりを、誰も気づかないこだわりを入れてます。めちゃくちゃ誰も気づかないですよ。そうなんですよ、なんでここで言えてよかったです誰にも気づかれないところ。お蔵入りになっちゃうとこですよ。そうです、匿名ノートの最初のとこに書いとけばよかったですね。そうなんですか筑波さんを模してますって、右側の方が大きいですって。ちょっとだけ大きいです。確かにそういうのもありですね、デザインのこだわり。そうするとちょっとくどい感じに、ね、なっちゃいます。中の人出すぎちゃう。あ、そうなんですよ、一応匿名なので。なるほど、自分も静かにしながら。あ、そうですそうです。なるほどなるほど、
ありがとうございます。ありがとうございます。筑波山なのはね、はい、なんとなく想像はついたんですけど、実は右がでかいってそんなわからないですね。あ、そうなんですね。私もちょっと自分で言っときながらわかんないですけど、確か作った時は右が大きくした気がします。ありがとうございます。ありがとうございます。それでは次のコーナーに移りたいなと思います。それではマイジェネワードのコーナーになります。はい、マイジェネワードのコーナーは、ゲストの方に、まあ、視聴者の皆さんに伝えたいメッセージだとか、例えば座右の銘とかっていうのを、はい、こちら1枚のスケッチブックに書いてもらおうということになっております。ということで、お願いしてもよろしいですか。書きます。1枚。はい。あ、大丈夫です。大丈夫ですか。このページで大丈夫です、はい。最後に名前も書いてもらっていいですか。はい、さあ、今日は一人でお送りしているわけで、非常に緊張しております。大久保さんと打ち合わせをしては初めて分かったんですけど、矢野さんと知り合いらしいんですよっていうのを聞いて、なんで今日矢野さんいないのっていうのすごい思っちゃったんですね。いや本当に、でなんかしかもそれを矢野さん僕に言わないで、でも大久保くんには言ってたんですねっていうのを聞いて、もうなんか僕だけすごい疎外感があるんですけど、ちょっと今日3人でできたらまた面白かったのになとか思いながら、今日もまた非常に面白い匿名ノートのお話を聞かせていただきました。ちょっと個人的にはすごい運営の方に興味があるんで、ちょっとこの後またお話伺えたらなと思ってます。さあ、そろそろ書き終わりそうな感じが、めっちゃ時期ですね。ありがとうございます。さあ、ありがとうございます。じゃあ、はい、ペロッといいですか。お願いします。見えてますかね。はい。じゃあ、はい。周りの方々を大切にしました。このTアクトの企画はさっき言ったみたいに、Tアクトの職員の方々だったり、この企画を審査してくださる先生方、あとこの企画を応援してくれる友人だったり、あとは授業で会ってお話してくれる友達とか、なんかその周りの方々がいるから、なんですか、今の私がある。私のやりたいって気持ちだけだったら成功しないとか実施までこぎつけなかったと思うので、周りの方に応援していただけるような自分でありたいなと思うので、周りの方々を大切にっていうのにしました。おお、ありがとうございます。いや本当に今日のなんでその匿名ノートっていうのやろうと思ったのっていう話から始まって、はい、じゃあ実際 Tアクトに関わり始めてどうなのっていう話も聞いてて、本当に周りの力って重要だなっていうふうに思いました。そうなんですよ。一人でも多分できる力はあると思うんですけど、そのやるってなった時にどれだけ周りが後押しじゃないですけど、そのきっかけを与えてくれるかみたいな、すごい大事だなって思います。先生すごいですね。先生もすごいですね。やっぱりその一人でやるよりいろんな方に意見をもらったり一緒に話していくうちにどんどん面白くなっていくっていうのは絶対あると思うので、はい、それってやっぱりこういう企画をする楽しみだなとは思います。なるほど、ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ一番最後になるんですけど、はい、視聴者の皆さんになんかこう匿名ノートこういうのやりますみたいなのがあったら、はい、お願いしてもいいですか。そうですね、匿名ノートはこちらのアイコンが目印になっております。ツイッターの方でも活動しておりまして、近況報告もそちらの方でしますので、こちらのノート見かけたらぜひ記入してみてください。よろしいですか。はい、大丈夫です。ではありがとうございます。ありがとうございます。今週のゲストは匿名ノートプランナーの大久保伊織さんでした。ありがとうございました。